こんにちは、初音ミクです。日本の名前の野菜についてお話します。野菜は人間や他の動物が食物として消費する植物の一部です。アーティチョーク、ピーマン、キュウリ、キャベツ、カリフラワー、人参、チキン、ニンニク、肉、ほうれん草、じゃがいも、トマト、玉ねぎ、ズッキーニ、かぼちゃ、生姜、なすび、オクラ、レタス、アスパラガス、卵。だから、これまでに日本の名前で見つけた21種類の野菜です。いいね、コメント、そして今すぐ購読してください。